からを通過をしていくということになります。札幌周辺など雪がかなり強く降っているといった状況がわかります。Check your nearest emergency exit. 脱出の際には経路と非常口をします。札幌から奥に東進の特急券に指定席旭川20時6分出発赤内まで。Due to bad weather forecast,はい、どうもありがとうございました。いいですか。はい、最初から。はい、じゃあ動きの手に鳴らしますんで。はい、お願いします。じゃあお願いします。
1号車です。車内はすべて禁煙で自由席。ドア付近にお立ちのお客様は開くドアに。Check to make sure that you have not left anything behind. ありがとうございます。千歳線開業。お待たせいたしました。ご利用の皆様をお届け